皆さんこんにちは。ゴンのやむすびゴンのゆいです。いつも動画をご覧くださいましてありがとうございます。日本舞踊や日本の古い本を紹介するコーナー、いにしえ日記。さて、仕草、所作。日本舞踊をしているとよく出てくる言葉ですよね。24回目の今日ご紹介するのはこちらの本。多田道太郎さんの仕草の日本文化です。多田さんはもともとフランス文学者、ルソーやボードレールを研究した方が日本の仕草や体の使い方を論じている。外の世界をよく知っている人が改めて日本を見る。その眼差しがこの本の面白さだと思っています。さて、この本は文庫本なんですけども、単行本が出たのは1972年。今から50年以上前のことですね。和式トイレや正座、畳の生活など、当時の当たり前は今の私たちの生活とは随分変わりましたよね。なので、こんな古い考察聞いても今の時代には的外れではないかっていう声が聞こえてくるようにも思いますけども、でも現代は西洋文化とのミックスが進み、日本独自のものが少なくなってきていますよね。だからこそ、まだ日本文化の濃度が濃かった時代の本を読むことに、今の自分たちの立ち位置を知る面白さがあると思っています。さて、この本は、モノマネ、低姿勢、握手、生け花、作法、指切り、くしゃみやあくびまで様々な仕草を章立てして独自の視点で解き明かしていきます。笑いや微笑という項目では、ラフカディオ・ハーン、小泉八雲の考察も出てきたりします。実は私、大学時代日本文学科に通っていまして、卒論のテーマが日本人の笑いだったんですね。当時、八雲の文献を夢中で読んでいたので、思わずその頃が懐かしくなりました。あの頃の自分と今こうして舞踊の道にいる自分が一本の線でつながったような、自分の歩みを感じて不思議な気持ちになりました。日本舞踊のお稽古をしていると、型というものに向き合い続けます。この動きはこうする。この手はこの角度。この足はここに。ひたすら型を学びますよね。でも、型って何のためにあるんやろって思ったことありませんか？多田さんはこの本の中で、形という言葉に注目しています。形というと、型よりも日常でも言い慣れた言葉ですよね。多田さんはこの形をどう解釈しているのでしょう。そもそも形とは、型と地からできています。この地っていうのが何やろうっていうところなんですが、これがちょっと面白いところで、古代日本語で地というのは生命の根源的なエネルギーのことだったそうなんですね。おろち、いかつち、命。血のつく言葉にはどこが根源的な力が宿っている。つまり、形とは、型という器に生命のエネルギーが宿ったもの。型だけでも、地のエネルギーだけでもなく、その両方が結びついて初めて形になる。ほーってなんか思いますよね。多田さんはこうも書いています。江戸時代は型を伝えるシステムが見事に完成していた時代だったと。学問には学問の型、武芸には武芸の型。遊女に至っては、蚊帳に入る身ごなしまで型があったそうです。
細部に至るまでの型を長年かけて習得した人だけが太夫になれた。これもむっちゃ面白いですよね。遊女にまで型があったっていうのはちょっと驚きです。でも、明治以降は型なしの時代になった。自由になった反面、型という器を失った知は、より強い社会の力に裸で向き合うことになると。型とは自由を縛るものではなく、エネルギーを守り、形にするもの。これを読んでいて、稽古のことを考えました。型をひたすら学ぶのは、そのエネルギーを入れるための器を作るためなんですね。器がなければエネルギーは形にならない。このエネルギーを入れる器、それが型なんですね。これは逆もしかりで、器ばかり体操でもエネルギーがなければ、それは空虚なものになります。そのバランスこそが大切で、それこそが形なんですね。日本舞踊のお稽古で最初に身につけるものの一つがすり足です。足を上げずに床を滑らすようにして歩く。これなかなか難しいですよね。今の生活では使わない筋肉が必要になってきますし、和式トイレがなくなったり、畳に座る機会も減った現代では、内ももの筋肉がそもそも育ちにくくなってきていますよね。昔の日本人が日常の中で自然に持っていた体を、今はお稽古で一から作らなければならない。お稽古をしているとつくづくそれを感じます。多田さんはこの本の中で問います。なぜ伝統芸能ではすり足が歩行の基本なのかと。その考察に入る前にもう一つ面白いことが書いてあって、ナンバ歩きっていうのがありますよね。右足が前に出るときに右手も前に出る。ちょっと右手が出るっていうとちょっと難しい、わかりにくいかと思うんですけど、右半身が丸ごと一緒に前に出るような歩き方ですね。舞踊でもこの姿勢多いですよね。前に出る足に重心を置く。これがちょっと慣れるまで難しいんですけども、明治以前まで多くの日本人はこの難波の動きで歩いていたといいます。農作業で桑を持ち上げる半身の姿勢がそのまま日常の歩き方になったのだと。今の私たちの歩き方は右足と左手でハンドをつけて歩きますよね。それとはちょっと違いますね。では、日常の歩き方が難波なら、すり足はどこから来たのか。その答えを探していくと、変売という古い儀式に行き着きます。それ何って話なんですけども、力足を踏んで悪いものを鎮める儀式。これはお相撲の執行にもつながっているのですが、踊りというのももともとは大地を踏み鳴らすことから来ていて、悪い霊を抑え、大地にこもっている魂を呼び覚ます。日本の踊りは何より鎮魂儀礼のことだったんですね。そう考えると、すり足は力足を踏むための準備動作だったのではないかというのが多田さんの仮説です。爆発のための抑制。この言葉面白いですよね。そっと足袋の白さが見えるほどの静かなすり足。その白さの中に生めかしさを感じると多田さんは書いています。その静けさの中に力足を踏む一瞬のためのエネルギーが溜まっている。つまり、鎮魂の力足を響かせるために、他では静かにする。そのことが日常化して、すり足が礼儀作法になっていったんですね。
日本では上半身に足の動きが伝わらないように動くことが美しさであり礼儀とされていた。足をバタバタと動かして上半身まで揺れるというのははしたないとされていたんですね。そういえばアニメのサザエさん。サザエさんでも、サザエさんが両手がこう塞がっているときに、ひょいっと足を大きく上げて、後ろ手の襖をピュッと閉めるようなシーンがあって、それをちょっと人に見られて赤面するなんてシーンがありましたよね。ああいうシーンっていうのはちょっと笑えるシーンなんですけども、裏を返せば足をバタバタ上げることがはしたないっていう感覚、それが私たちの中にちゃんと根付いていたという証拠でもありますよね。上半身に足の動きが伝わらないようにすり足で動く。では、その状態を動かさないということはどういうことなんでしょうか。脳の研究者、戸田道三はこんなことを書いています。脳において演者は常に自分の状態を正座した時のような状態に保っている。腰を入れると称して尻を後方に引き、歩くにも足の運びと状態とは無関係に保持されている。これはよく言われる腹が座っているなどということと生理的に関連があるに違いないと。ちょっと難しい言い方なんですけども、つまり足がどんなに動いていても状態はまるでそこに座っているかのようにピタリと静止しているということですね。状態が安定しているから腹が座る。腹が座っているから歌いの声は腹の底から出てくる。喜んでも悲しんでも感情が揺れてもその声は乱れない。体の軸が心の軸にもなっているんですね。これ稽古でもまさにそうですよね。西洋の体の使い方には反動をつけて前へ進む、飛ぶと、全身が一体だというふうにこの本にも書かれていますけども、日本的な体の使い方は腰を境に上半身と下半身は別のもの。足の運びと状態は切り離されている。歩きながら上半身は静止している。というよりも上半身が動かないから足が自由に動けるというふうな感じでしょうか。今の西洋化した生活に慣れた私たちの体にはこの感覚はなかなかつかみにくいですよね。でもつかめてきた時にはすり足が初めて腑に落ちるような瞬間がありますし、反動を使わない体の使い方、それが日本的な美しさの根っこにある気がします。実際のすり足の動きや体の使い方は過去の舞踊動画でも出てきますので、ぜひそちらもご覧になってみてくださいね。西洋のダンスは大地から跳躍する、天へ向かう体。日本の舞は大地を踏み鳴らす、地へ向かう体。その違いがすり足一つに宿っています。形とすり足。二つの章を読んで感じたのは、日本の芸能や作法というものがいかに深いところから来ているのかということでした。型という器に生命のエネルギーを宿す形。力足を踏むための準備として静かに大地を撫でるすり足。どちらも表面の美しさの奥にもっと根源的な何かがある。神は天から大地に降りてきて人と共に遊ぶ。矢をよろずの神と共にいる日本の文化の優しさを感じて本を読んでいてほっこりしました。さて、今の時代は型なしの時代とも言われます。でも、
古の人々が磨き上げてきた型という知恵を借りることで、私たちはかえって自分らしく、力強く一歩を踏み出せるのかもしれません。この本にはまだまだ面白い章があります。当てぶり、見立て、モノマネ。続きはぜひ手に取って読んでみてくださいね。そして今日お話ししたことはですね、私自身の稽古の実感とも重なってくるところが深くありまして、以前にノートの前の言葉に書いたこととも似通っています。よかったら概要にリンクを貼っておりますので、合わせて読んでみてください。はい、それでは今日も最後までお付き合いいただきましてありがとうございました。また次回いにしえ日記でお会いしましょう。さようなら。